国谷先生から。あ、おはよう。私だけれど、わかるかな。いや、特に用はないけれど、様子はどうかと思って。そうだよ、我ながら心配性だなとは思ったけれど、電話してよかったよ。君の元気そうな声を聞いたら、とても安心した。家庭訪問の時はあまりおもてなしもできなかったし、来てもらえると嬉しいわ。今夜かい？時間は作れるけど、相談事があるのなら昼間からでも構わないよ。なるほど。それじゃあお邪魔させてもらうよ。君とお母さんや七星君たちの様子を実際に見る機会だ。ああ、いや、もちろんそれだけじゃないよ。そんな団らんの場に招いてもらえるのは本当に嬉しい。喜んでいくよ。うん、楽しみにしてる。それじゃ。来てくれるみたいね。よかったわ。誰か呼びたい人がいるの？いいわね。じゃあお電話してみて。その間に買い出しのことを決めておくわ。毎度ありがとうございます。せんべい水屋でございます。ああ、なんだ、あんたさん、どうしたの？せっかく誘ってくれたのに、本当にごめんね。うん、明日ね。どうだった？二人来てくれるって？あら、残念。もうお買い物に行ったわ。あなたが最後。はい、これお願いね。はい、行ってらっしゃい。車に気をつけるのよ。
羽生って呼ぶなって言ったよな。さあ、よくわかんないな。見間違いだ。こちらこそお招きありがとうございます。いえいえ、カイトさんが帰ってきたらすぐに始めますから、ちょっとお待ちくださいね。カイトさんとは？そうなのか。じゃあ今日はお父さんとも話ができそうだね。お前、こないだのやつじゃないか。羽生とか言ったか？知り合いか？まあ、少し。同じ学校だし。カイトさん、その子は？彼は羽生良也君。私の同僚で、友人の羽生正君の息子さんだ。涼也くんたちは親子二人暮らしなんだが、ただしくんの研究が今佳境でな。研究所にずっと詰めていて、面倒を見る余裕がないので、一時預かってほしいと頼まれたんだ。そうだな。お友達の頼みは断れないのにね。いいですよ。そういうことだから仲良くするようにな。待ってください、カイトさん。それは本当なんですか？本当。あんたたちを騙す必要はないだろう。しばらくよろしく。他の人たちも。どうしたんだい？急に黙ってしまって。バカ、なぜそうやって隠す？お前はあいつに狙われてるんだぞ。え？そうか、あいつにか。そういうことだったの。困ったわね。どれだけ増えるのかしら。おい、どういうことだよ。何納得してんだよ、お前ら。マジかよ。なんで？宝石のことは極秘って聞いたぞ、俺。もう、美琴さん、声が大きくってよ。国谷先生に聞こえてしまうわ。セオちゃんに美琴ちゃん？何話してるの？いいえ、何でもないです。羽生さん、私は森泉セオと申します。どうぞよろしく。涼也だ。羽生って呼ぶな。あら、そうですか。では涼也さんと呼ばせていただきます。
トさんも、ポッちゃん。ああ、では、私たち一家の一員となった皆さん、それから、国谷先生も、これからも、仲良くしていきましょう。家族になった覚えはない。俺の家族は、じっちゃだけだ。これだからお子様は困るな。舞さんの気持ちを察しろ。誰がお子様だ。高柳君、落ち着こう。君たちは一つ屋根の下にいるんだから、もう家族みたいなものだ。説教なんかすんなよな。分かったよ、そういうことにしとく。それじゃあ改めて乾杯。乾杯。これジュースじゃないか。君が育った国の習慣は知らないけれど、日本では未成年は飲酒禁止だよ。ねえ、このお料理食べてみて。私が作ったの。もちろんよ、花嫁修行は常日頃からしているもの。未来の旦那様のためにね。ああ、本当に美味しそうですね。僕も食べていいですか？ダメよ、スバルさん。彼女が先です。慣れ合いは嫌いだ。あら、そんなこと言っていいのかしら。羨ましそうにこちらを見ていたくせに。見てなんかねえよ。ほっとけよな。やめとけ、関わるな。あいつに何されたか。リョウヤが何を考えているのか、それはこれから先だ。その上で、お前に手を出すことがどれほどのことなのか、思い知らせてください。七星君もまだ未成年だろ。ダメじゃないか。違いますよ。そもそもお酒は買ってませんから。あら、ほんと、これはただのソーダですね。これは傑作だな。七星はたった一杯のソーダで酔うのか。酔ってないぞ。ちゃんと歩ける。なあ、七星君、大丈夫ですか？俺、こんな奴に負けたのか。自分が情けないぜ。おかしい。大丈夫かい？少し休んでいた方がいいね。大丈夫でしょうか、七星君。僕、心配だからちょっと見てきますね。俺も寝る。じゃあ。愛想のない人ね。それとも、腹の探り合いは苦手ってことかしら。ねえねえ、これ、みんなで
ばない。前に練習さんがくれたのよ。みんなで遊ぶものだから使う機会がなくってしまい込んでたの。ジェスは知っているけれど、こっちは初めて見たわ。これゲームなの？俺も知らない。こんなのがあるのか。俺様の頭脳にかかれば、どっちのゲームも子供の遊びだな。すごい自信だね。チェスなら私も得意だから、勝負してみるかい？ボードゲームなんかいいんじゃないかい？ありがとう。こういう卓上ゲームは得意なんだ。この俺が連敗だと。あらあら、ルイザさん、遊戯だと言っていたのはどこのどなたでしたかしら。あんた本当は弱いんじゃん。ちぇ、つまんないの。そうじゃなくて、先生がすっごく強いんだと思うわよ。敗北は敗北。この勝負は負けを認めましょう。先生、次は負けません。この高坂ルイザ、同じ相手に二度は膝をつかない。そうだね。機会があったらまたやろうか。大丈夫、元気みたいですわ。さっき眠ったところです。今まで何やってたんだよ。2階に行ってから結構時間経ってるぞ。いろいろお話をさせてもらったんです。七星くんと二人になる機会ってあまりなかったですから。彼女を守るために皆さんに伝えておかないと。マイ、そろそろ時間も遅い。今日はもうお開きにしよう。ああ、本当ですね。すっかり長居してしまってすみません。いいえ、先生のことお見送りして。今日は本当にありがとう。とても楽しかったよ。今日様子を見た限りではみんな直接君に危害を加えようとはしていないようだね。確かにお互いに牽制している状態だけど、その割に緊張感がない。むしろ君には味方が多いように感じたよ。簡単に言うと、みんな君のことを気に入っているんだろうってことさ。それが目的ではあるんだろうけど。